はい。たくみさん。今日はボードゲーム実況動画の作り方について解説しますよ。朝からはいですね、カズハさん。ボードゲーム実況というと、モノポリーとかアクアイア。嫌だな、たくみさん。いつの時代の話をしているんですか？令和の一押しはこれ、グルームヘイブンですよ。箱が大きいことで有名なシリーズなんです。なるほど、椅子の代わりにもなると。一番小さい箱のをやったんですけど、クリアするのに1年以上かかりました。社会人だと集まるのも大変ですよね。何名でプレイしたんですか？5人ですよ。本当は4人用ですけど。5人で1年、偉業を成し遂げましたね。まあ、私の場合、プレイ時間よりも動画制作の方が長かったんですけど。いちいち実況動画を作ったんですか？かれこれ16本も作っちゃいました。AI のおかげでカットイン映像もバッチリです。次はティンカラー。何か仕掛けるつもりね。ネットシューター。後ろの共振者2人を足止めします。なるほど、これは手が込んでますね。次はたくみさんも呼んであげますから、私の話をよく聞いて動画を作ってくださいね。次から私が作るって話ですか？たくみさんならちょいのちょいですよ。で、どんな実況動画を作ったんですか？ボードゲームは手間がかかりそうですが。こんな感じです。共振者は悪逆のうちで毒付きの投げ払い。リアルで遊ぶボードゲームだから映像のほとんどは実写なんですね。みんなのプレイの様子を近くで撮影してエフェクトを足して解説するんです。2つ目のテーブルを攻撃。なんとクリティカル。残りは2です。9割が実写で他は AI の映像です。テーブル2つが消し飛びました。解説の音声は AI 音声です。まず指揮官としての存在感を発動。命の呪符で流血を止めるわ。ティンから攻撃をお願い。解説キャラの立ち絵は 3D アバター。今回はサポートに徹する。長い説明はスライドでまとめてます。5人のプレイを2人の解説者が実況するという立て付けなんですね。プレイヤーの顔出し、声出しはなし。一般のご家庭なので部屋を映すのもなしです。ボードを中心に撮ったわけですね。プレイの実写は私もゲームに参加しながら自分で撮影したんです。使い慣れた iPad で。iPad なんですね。ハンディムービーとかスマートフォンじゃなくて。カメラを近づけて大写しで撮影するのでタブレットが一番向いていました。半日で500枚以上写真を撮りまくります。そうやって撮った写真を編集して解説動画に仕立て上げるわけですね。はい。でも大変でした。プレイしながら急いで撮ると写真がずれるんです。ずれる？ブレるではなくて？なるべくボードがフレームの中心に入るように気をつけるんですけど、プレイヤーがカードを出す瞬間とかコマを拡大で取ったりするから、時々ボードがフレームからはみ出たりパースが変わるんです。なるほど。連続写真で並べてみても綺麗につながって見えないですね。ずっと動画を撮りっぱなしにして切り取る手口は使えないんですか？自分も参加しているから撮り流しはできないです。
半日写真を撮り続けるだけでバッテリーもギリギリですし、いろいろと制約が多いんですね。パソコンのゲーム実況とは違って。何かコツはあるんですか？いくつかありました。撮影する前にどのあたりまでフレームに収めるか目当てを決めておく。同じ椅子に座ったまま撮る。俯瞰だけは立ってまとめて連続で撮る。見せ場のシーンは撮りますと宣言をしてプレイを止めてもらう。どれもズレを減らすための工夫ですね。実写だと最初が肝心ですからね。実写の撮影は終わったとして、そこからどうやって動画に仕立て上げるんですか？だいたいこんな感じです。最初に撮影した写真を PC に移行。それを見ながらナレーションとか山場のカットインの映像を作ります。その後、動画編集ソフトと AI を使って動画を制作します。ボードゲーム実況の動画だと、デモリッショニスト部屋キャラの真ん中立ち絵のに突進追加も必要になりますね。マイクロミサイルを発射。カットイン映像の追加とか、共振者2人とテーブル2脚を削ずれりましたた実写映像の位置合わせとか、共振者はデモリッショニストとボイドオーデンを射撃。終わったら YouTube へのアップロード。日本語版で作るんですけど、英語の音声も AI で翻訳して生成します。To celebrate the localization of Frosthaven, I'll introduce Gloomhaven. とんでもなく手間がかかるんですね。でも2年前と比べたら AI のおかげで随分演出が楽になりました。どういうところが楽になったんですか？例えばですけど、キャラクターが入ったカットイン映像を画像 AI とか動画 AI で3分で作れます。感情豊かなナレーションの音声合成はテキスト2スピーチで10分で作れます。来たな、間抜けな傭兵どもめ。このわしに背を向けるとは随分なめた真似をしてくれたな。英語の翻訳もチャット AI で9割方正しい翻訳を20秒で作れます。生成 AI、仕事以外でも使えるんですね。So, you've come, you foolish mercenaries, to turn your backs on me. How insolent. まあ相変わらず手作業は多いんで20分の動画なら数日かかりますけどね。 AI で演出や翻訳は楽になったけど、作品に仕上げるのは大変ですね。作業内容は実写データ移行、台本と音声の作成、動画編集、YouTube アップロード。普通っぽく見えますが、時間軸とか勘どころを中心に説明してもらえますか？最初に iPad で撮影した写真を Windows のパソコンに移行します。これだけはプレイの翌日までにはやります。随分急ぐんですね。
iPad の写真にバックアップはないので、不幸な事故が起きる前に済ませておきます。iPad とか iPhone のバックアップっていつも iCloud にあるものなのでは？ iCloud のストレージって容量が 5GB しかないから当てにならないです。最近の写真って大抵 2K 以上ですし、半日で500枚って数も異常ですよね。USB 接続で移行するんですか？ライブフォトはそれでは移行できないです。一旦 iCloud に同期してパソコンで iCloud からダウンロードします。ライブフォトって動画なんですか？写真と写真の前後2秒の短い動画がセットになったものです。Windows で見ると意識せずに2秒分の動画が撮れるので、ボードゲーム実況では結構重宝します。コマを動かした瞬間とか、カードをめくった瞬間とか、臨場感が出ます。なるほど。シャッターチャンスを少し逃したとか、手ぶれの対策にもなりますね。しかし iCloud の容量が足りないとなると、うまく同期されないのでは？結構面倒くさいんです。パソコン版で iCloud の容量を見て、いっぱいなら iPad で写真の同期を止めます。パソコンに写真をダウンロードして数を確認したら、iCloud から消去します。空っぽにしたらまた iPad で写真の同期をオンにします。これを3から4回くらい繰り返すんです。500枚を手作業で移行すると3時間くらいかかりますね。なんだか三途の川での石積みみたいな虚しい作業ですね。次に解説動画のストーリーを考えます。日が経つとプレイの記憶が薄れちゃうから、これも数日以内にはやります。ワンノートにそのまま文章を書くんですか？後で音声合成したり、フロストヘイブンの大人買いを記念してグルームヘイブンについて実況します。翻訳をするので、解説者をハート、スペードで区別します。割と原始的ですね。写真、ライブフォトの移行が終わったら、前から順にパラパラと見ていきます。どういうプレイがされていたか分析して、どの辺を山にするか目星をつけます。全部は使わないわけですね。はい。例えば、勝ちが確定したら、その時点で動画は終わりにしてます。残ったインプは瀕死です。おめでとうございます。勝ちですね。一時はどうなるかと思ったけど、なんとか突破したわね。次のシナリオは？敵のターンの実況は大幅に省略します。半日を数十分に縮めるための割り切りですね。プレイ内容を分析したら、また前から順に写真を見て、ナレーションを書き起こします。数百枚の写真をすべて目視確認ですか？はい。ピンボケした静止画とか動きも音声もない動画は使わないので捨てます。すべてのナレーションをここで文章に書き起こして脚本を完成させます。結構時間がかかるのでは？一番時間がかかるところです。この文章は音声合成でも使うので、ゲーム内の用語とかカードの名前とかシナリオの説明文は正確に転記します。目が合うと男の顔がパッと輝いた。ああ、デモリショニストの師匠じゃないか。延べで1から2日はかかりますね。カットインの映像、このタイミングで AI 生成するのは早くないですか？
写真の撮影がまずくて絶対に前後がつながらない部分のつなぎだとか。ここは山場だなという場面についてだけあまり手をかけないでサクッと作ります。全部作るわけじゃないんですね。どっちみち必要だから先に作るだけです。カットインにアテレコ？どういう意味です？ AI で動画を生成すると時々的外れなことを話している場合があります。話している内容さえ変えれば案外動画そのものは使えたりするんですよ。アテレコする会話を考えてナレーションに加筆します。 AI の都合に合わせて直すんですね。来たな、蛇ども。呪いで牽制、そして逃げる。何？ここにも敵か。全然違う内容ですけど、それっぽいシーンになるんですね。ナレーションが完成したら音声合成して耳で聞いて確認します。音声合成は何を使っているんですか？ Google Gemini 2.5 Pro プレビュー TTS です。ナレーションの文章を貼り付けるだけで生成できるので重宝しています。最新版は 3.1 のようですが、それはまだ使い物になりませんでした。音声合成 AI というと読み間違いがありがちですが、それへの対処は？読み間違いだけじゃなくて話者の入れ替わりだとか数十行の単位で読み飛ばしが多発するので大変です。どうやって直すんですか？間違った部分だけ差分を再生成します。読み間違えられた漢字をカタカナに直す。読み飛ばし、入れ替わりのあった部分を再生成。音声編集ソフトで正本に差分を合成して1本の音声データに仕上げるんです。何回くらい？日本語の読み上げだと少なくとも3回はやります。英語だったら0か1回ですけど。音声合成って日本語が苦手なんですね。ボタン一発で感情豊かに読んではくれるんですけど、間違いは多いので直しも含めると2時間くらいはかかります。来たな、蛇ども。呪いで牽制、そして逃げる。何？ここにも敵か。ナレーションができたらいよいよ動画編集ですね。はい。タイムラインに実写映像、カット映像、音声を並べて作っていく手順は他の動画制作と同じです。早くて2日、長くて1週間で制作します。家の都合もあるので。趣味だと納期はないから気楽ですね。ボードゲーム実況ならではっていう作業とかポイントはありますか？3つほどあります。苦労するのは写真の配置ですね。ずれている写真がつながって見えるよう写真の位置を調整する必要があります。なるほど、画像を半透明にして重ね合わせで位置を合わせるんですね。これを何枚やるんですか？この動画だと130枚くらいでした。500枚全部は使っていないので。何かコツとかあるんですか？1枚ずつ位置合わせをする前に連続させる数枚の写真を並べて、ずっと撮影され続けている範囲を外枠にするのがポイントです。撮影の時に目当てを決めたのと同じことをポスプロもやるわけですね。実写の映像をつなげてプレイの流れが再現できたらカットイン映像を追加します。キャラクターやプレイヤーの見せ場のカットシーンについて AI で画像や動画を生成するんです。
ボードゲームってプレイ中は黙々とコマを動かしたりカードを使ったりサイを振るだけで傍目には地味ですからね。はい。キャラクター視点での情景とか心の声とか想像して生成 AI で映像にします。ハチェット渾身のクリティカル。そこにしびれる。憧れる。シーンもイメージしやすくなりますね。最近の映像生成 AI はキャラクターの一貫性が高くなって便利になりました。5人とかでも大丈夫なんですか？画像生成だと6名までならほぼ忠実に画像を出せます。プロンプトで画像参照を指定するだけです。画像生成 AI の大進化のおかげですね。動画生成 AI の方は2から3名が限界です。キャラクターの見た目が一致していると没入感が高まりますね。1年前はストックフォトで適当な映像を探してカットシーンに当てはめてましたけど、画像生成 AI の精度が上がったので今はつどつど生成しています。画像が良ければ動画の生成も簡単ですね。実写映像のつなぎ合わせがどうしてもできないような場合にも適当なカットイン映像で隙間を埋めます。あと他にはシナリオの背景とかルールなんかは読み上げると長いのでスライドにまとめて縮めてます。悪いけど今来た産業レベルでまとめてくれる？多分こんな感じですね。この建物では共振者が錬金術で黒い液彩を製造しています。最後のキャラの立ち絵追加というのは、プレイヤーキャラクターが5人で敵も出てくるので区別がつくよう立ち絵を用意しました。ボードの上のコマだけだと見分けがつきにくいから工夫するわけですね。はい。基本的にキャラクターごとに1枚の立ち絵の画像なんですけど、一部のキャラの画像は2枚以上あります。顔や上半身のアップとか特殊な装備とか、このキャラクターは派手なアクションが多いので立ち絵自体の枚数も増えました。ロボットに乗る前と乗った後、爆弾装備とミサイル装備ですか？はい。状況に応じて立ち絵も使い分けるんです。カットイン映像を AI で生成するときには参照画像に指定します。立ち絵は動画生成にも使うんですね。続いてデモリッショニストテスヤリを使って2ヘクス先移動、攻撃アクションとか状態異常とかそういうのはエフェクトをつけるんですね。解説キャラはリップシンクもさせるので静止画じゃなくて動画にしています。炎のエレメントと呪いで攻撃はカズハさんの化身がこのキャラなんですね。はい。立ち絵は映像生成 AI のキャラクターとしても定義してあります。キャラ立ち絵の生成や管理とカットイン映像の生成が便利になりました。プレイヤーや敵のキャラクターを定義しておけば、そこからキャラを選んでプロンプトを組み立てられます。これなら私でもできそうです。一通りできたら通しで再生してみて話がわからない部分がないか確認して直します。字幕は動画編集ソフトの AI で生成します。字幕の一文の長さや文字起こしの間違いをテキストエディタでざっくり直します。その後、動画編集ソフトで仕上げます。最初に作ったナレーションの文章を入力するんじゃないんですか？自動生成で一旦字幕全体を揃えて一部を直す方が早いです。
終わったら動画を出力して最終確認です。いやはや、大変でしたね。あとは YouTube にアップロードするだけですね。最初はそうしていましたけど、最近は英語版に直してからアップロードしています。日本語版ではダメなんですか？グルームヘイブンって世界中で人気なんですけど、日本のプレイ人口は少ないんです。日本語版に英語音声を後からつけるじゃダメなんですか？ To celebrate the localization of Frosthaven, I'll introduce Gloomhaven. 最初そうしてましたけど、気づいたんです。日本語音声で YouTube にアップすると、英語以外にはオートダビングされないんです。しかも、見てください。日本語から英語へのオートダビングってめちゃくちゃなんです。フロストヒープの人身売買を記念して、私はグルームフラッツのライブ実況を行うことにした。こんな英訳が世界中に拡散されるんですか？この翻訳のせいでアカウント停止されたら泣くに泣けません。でも、英語への対応、結構手間なのでは？生成 AI に翻訳させて音声を生成すれば1から2時間以内で終わります。英語ならどちらも間違いが少ないので、ここまでに数日かけているわけだし、あと2時間で済むなら、やっておいても損はないですね。昔アップした10本に英語のナレーションをつけるのに2日もかかりませんでした。To celebrate the localization of Frosthaven, I'll introduce Gloomhaven. 英語対応で何かコツはありますか？英語のナレーションは大抵日本語の音声よりも長くなるので、日本語音声で編集するときに詰めすぎないようにした方がいいです。英語の音声の方が長いから、そちらに合わせてカットの長さを調整するんですね。最初に日本語音声で制作するときに、わざと前後に3秒くらいの隙間を空けておくと、後で英語音声をはめ込みやすいです。日本語からの英訳でコツはありますか？生成 AI に英訳させるときに、ゲーム内用語の日英の対応表も渡すと良いです。いわゆる専門用語辞書ってやつですね。正しい英訳はどこで調べるんです？シナリオ名は英語ウィキに一覧があります。イベントカードや手札は専用のサイト。シナリオ説明も探せば一部はあります。YouTube の概要欄とかサムネは？サムネイルは3種類ほど用意して AB テストを試しているところです。直訳、劇画風、アニメ風ですか？もし再生時間が長かったらアナリティクスで結果がわかります。なるほど。公開すると英語の字幕が自動生成されます。In celebration of going all in on the Frosthaven purchase, I'll be doing a live commentary on Gloomhaven. これは驚いた。全然質が違いますね。 Gloomhaven Jaws of the Lion. This is today's second scenario. 英語版をアップロードした場合、日本語音声と字幕はどうするんですか？日本語の音声、字幕、タイトルと説明は英語版のアップロード後に差し替えます。サムネイル、音声、手動字幕。この3つを登録するんですね。順番と画面は違いますけど、日本語で動画をアップする場合とやることは同じです。これでようやく制作は完了ですね。カズハさん、解説ありがとうございました。それじゃ。
仕事があるので私はこれで。ちょっと待ってください。ここまで私に説明させておいて、それはないですよね。ちょっと視聴性が見えてきたので。匠さんにもメリットありますよ。これを見てください。これは明らかに生成 AI で作ったプレゼンスライド。どうです？世界中で人気のボドゲで遊べる上に実況動画制作のスキルアップも図れます。そしてスペシャルボーナス。世界一巨大なボックスに1秒だけ座れる期間限定の特典もつけますよ。まあ、そこまで言うなら手伝いますか。さすが匠先輩。社長、大将、ボドゲ中。ボドゲ中？